はい、どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。ゴミデッキ製造マシーン、リュウです。さあ、本日なんですが、皆さん、鬼神の連撃というカードはご存知でしょうか？これ、セレクションボックスでね、登場した SR カードなんですけども、このカードですね、マジで一瞬、何も考えずに脳みそ空っぽにして読むとちょっと強いんですよ。自分のフィールド上のエクシーズモンスター一体対象にして、そのモンスターの、オーバーリミットを全部、取り除くと、このターン選択したモンスターが一度のバトルフェーズ中に2回攻撃できるようになるということで、まあハヤブサの騎士にできるということですね。あのエクシーズモンスターを、で見てください、これすごいでしょ。こんな連打 してることある？これちなみにジェムナイトパールサーなんですけど、これジェムナイトパールサーらしいんですけど、こんな連打することあるっていう、このカードをね、今日はね使っていきたい。でエクシーズモンスターだったら、まあ素材があるね、エクシーズモンスターだったら、まあ何でもね、連打できるようになるんだけど、今のところデュエルリンクスに実装されているエクシーズモンスターの中で一番攻撃力が高いモンスターは何かと、ネオギャラクシーなんですよ、基本的に。なので今日はですね、このネオギャラクシーアイズフォトンドラゴンっていうモンスターに、鬼神の連撃を発動して、4502連打をすると。これに全てを捧げるというデッキです。はい、もうね、なんだろうな、こんなカード入れなくていいんですよ。勝つためだけだったらね、勝ちたいだけだったら別にこのカード抜いて月の人がいるときはいいんだけど、俺はどうしてもやりたい、4500で2連打がしたい。もうなんならこの4500のモンスターにこのボトンゴーみたいなのつけて5000にできるんですけど、5000に連打をしたい、そんな風に考えています。やっていきましょう、アルティメットフォトンストリーム2連打デュエル、スタンバイ。カードに命を吹き込む。さあ、懺悔の用意はできているか。いいだろう。収益きた。デュエルモードフォトンチェンジ。来い。何？チューナーモンスター来てた。なら強いな、なら強い、なかなか強いじゃねえか、その動き。よし、対象に取るとですね、特殊召喚、あのシューティングスターさんは結構飛びます、飛ぶじゃねえや、ガムってね、あの無効化します。ただ皆さん知っていますか、シューティングスタードラゴンは、まあシューティングスタードラゴンに攻撃するじゃないですか、ギャラクシアイズがで、ガムで無効にできるんですけど、ギャラクシアイズってバトルステップ中であれば何回も効果使えるんで、あの除外する効果なんで、シューティングガム1枚で止まんないっていうね。お互いに飛ぶっていう効果なんか何回も使えるんで、あれ無効にされた上からもう一回発動できるんで、割と強いですね、ギャラクシアイズ。いいだろう、なるほどな、あいつはもうほんと上から殴るっていうのが一番いいんですよ。フォトンオービタルを召喚、そしてフォトンバニッシャーを特殊召喚、現れろフォトンバニッシャー、フォトンバニッシャーのモンスター効果、特殊召喚に成功した場合、魂のカードをサーチすることができる。まっすぐ戻すけどな。まっすぐ戻すけどな。できているか。ギャラクシーフォトンの効果によって、ギャラクシーズフォトンドラゴンをウォッチ、デッキに戻し、エターナルギャラクシーをサーチ。もちろん破滅のフォトンストリームなんていうカードはサーチしない。そしてこれは一応あれか、一応圧縮しといた方がいいのか、これギャラクシオン出すかどっちがいいんだろう、まあ、一応サーチしとくか。フォトンオービタル、フォトンオービタルのモンスター効果、装備して装備を解除することによってフォトンオービタルはフォトンモンスターを1体サーチすることができるぜ。オービタル、そしてフォトンアドバンサーを特殊召喚、このカードはフィールド上にフォトンモンスターが存在する場合手札から特殊召喚できる。そしてレベル4のフォトンモンスターに対してオーバーレネットワークを構築、エクシーズ召喚、現れろ、オーバーレイネットワークを構築、現れろ、フォー皇帝ギャラクシー、皇帝ギャラクシオン、そして皇帝ギャラクシオンのモンスター効果発動、オーバーレイユニットを2つ使い、デッキより坂巻銀河よ、我がフィールドに降臨せよ、ギャラクシーアイスフォトンドラゴン。召喚ムーブ見まーす、かっこよ、かっこよ、久しぶりに使ったわギャラクシーアイズ、かっこよ、早くサイファーも欲しいな。そしてガンステしたのか、ガンステしたろ、
もうなんか絶対破滅のポトンストリームありますよみたいな顔して。まないんですけどね。フォーミュラシンクロンのモンスター効果いいだろう。さあフォーミュラシンクロンのモンスター効果によってそこでもうクリアマインドエクシーズ召喚じゃなくてシンクロ召喚してしまうのか。なるほどな。いいだろう。クイックシンクロンだけぶん投げますか。飛ぶ効果1回使うかなと思うんですけど、とりあえずバトルフェーズ入ります。さあ飛行艇ギャラクシオンでクイックシンクロンを攻撃、破滅のギャラクシオンブレード。そしていけ破滅のこれ、まあ、ポンチョもいいんだけどな、まあ、シューティングダム吐かせるか一応。あんまり意味ないけどな、あんまり意味ない、意味ないな、意味ないけど一応投げるか。ダム入ってくるかもしれないしな。ギャラクシーフォートンモンスター効果発動。ほういいだろう。まあいっかもう、なんかいいや、どっちにしても無効にされるし、なんかどっちでもいいや。さあシューティングスタードラゴンの効果いいだろう。はいはい、いいでしょう。お前はまだ理解しないようだな。その3300というモンスターでは俺様のフィールド上のモンスターを突破することができないということを見せてやるぜ。3300なんてクソ雑魚打点では私のモンスターの前では無力。シューティングスタードラゴンの方がいいだろう。1枚2枚あ2枚じゃない1枚2枚3枚の強いじゃないか。3回の連続攻撃が可能。なるほどな。バッバカな3回の連続攻撃だと。何ジャンクシンクロン強い。さあジャンクシンクロンのモンスター効果、ジャンクコンバーターを特殊召喚。一番やべえのなんだあれか、ジャンクデストロイヤーか。まあ、デストロイヤー別にでもやばくねえか。あのギャラクシーアイズはもう捨ててもいい。このデッキのエースモンスターはギャラクシーアイズ、フォトンドラゴンではない。このデッキのエースモンスターはそう、ネオギャラクシーアイズフォトンドラゴンカッコバニラカッコバニラカッコ閉じ。さあ難しいないいだろう。ジャンクコンバーターを特殊がいいだろう。あー間違えた、ジャンクコンバーターの効果で回収か。はい、いいだろう。あじゃあコンバーターの効果であれか、ジャンクシンクロン、蘇生して回収か。はい、フォーミュラシンクロンね。あいいだろう。さあ8シンクロかい、いいでしょう。あでもこれフルールシンクロンいいわ、デストロイヤー出せないから。ジャンクデストロイヤー OK。 さあジャンクデストロイヤーどれを破壊する、さあどれを破壊するんだ。対象を取るだろう。その効果ギャラクシーアイズを破壊するか。さあバックはどっちでもいいぞ。ほーん、エターナルギャラクシーの効果、エターナルギャラクシーエクシーズモンスターを素材にし、そのモンスターのランクプラス4のネオギャラクシーアイズフォトンドラゴンを降臨させる。残儀の用意はできているか。今こそ怒涛の光と何姿を表すがいい。降臨せよ我が魂、ネオギャラクシーアイズフォトンドラゴン。バカめ、3300なのというクソ雑魚打点では私には勝てない。さあ来い、俺のターン。攻撃したいのか。なるほどな。フォトンオービタル最強カードだ。フォトンオービタルの効果発動。いやさすがに5002連打でしょ。さすがに5002連打。これサーチするより5002連打した方が強いよな。うわあ、でも一応打点上がるあれか、あのサーチした方が強いか。まあいっか、これでいこう。そして手札よりマジックカード、鬼神の連撃を発動。ネオギャラクシアイズフォトンドラゴンのオーバーレイユートを全て使い、このモンスターは一度バトルフェイド中に2回の攻撃が可能。バッバカロン、5000で2回の連続攻撃だとバトル食らえ。フォトンドラゴンの攻撃、アルティメットフォトンストリーム。このモンスターもう一度攻撃可能、アルティメットフォトンストリーム破滅のフォトンストリーム。バカめ、貴様の懺悔など聞く価値もない。さあお相手の方はジャック・アトラス選手、よろしくお願いします。デュエルさん、このジャックはデュエル。さあリゾネタかな、ハンティングの始まりだ。リゾネタかな、俺のターン。俺関係ないんだよね、そんなの関係ないんだよね。フォトンリザード召喚、そして手札よりフォトンバニッシャーを特殊召喚。
フォトンバニッシャー、そしてフォトンバニッシャーのモンスター効果発動。フォトンバニッシャーのモンスター効果によってギャラクシアイズフォトンドラゴンを手札に加えていく。そしてフォトンリザードのモンスター効果、自身をリリースすることによって敵からフォトンモンスター1体を手札に加えることができる。フォトンアドバンサーを手札に加えていく。そしてフォトンアドバンサーを特殊召喚、フォトンアドバンサー。オーブイタルちょっともう取っとこうか。オーブイタル取っとくせざんな。気候帝ギャラクシオンをエクシーズ召喚、真の連携引いてるのはいいぞ。エターナルギャラクシーの分からしてやるぜ。気候帝ギャラクシオンのモンスターが、あ、俺間違えた、こっちが先だ。ギャラクシーフォトン、ギャラクシーフォトンの効果によってギャラクシーアイズフォトンドラゴンをデッキに戻し、俺は手札にエターナルギャラクシーを加える。そして気候帝ギャラクシオンのモンスター効果発動、オーバーレイユニットを使いデッキより坂巻銀河よ我が瞳より降臨せよ、ギャラクシーアイズフォトンドラゴン。そしてカードを1枚セット、カードを1枚セット、カードを終了させます。俺のターン。ですね、これはね4500で分からせに行くしかないですね。コールリゾルタ OK、コールリゾルタはいい。これ破滅のフォトンストリームサーチしないっていう暴挙にね出てますからね。私破滅のフォトンストリームをサーチしないというね、あまりにも暴挙。これフィールド上のモンスターマジで何の妨害もありませんからね、今これ現状いいだろう。ダークエンドはまあ多分おそらくですね、なんだっけ、ギャラクシーアイズ、フォトンドラゴンのあの対象に取ってくると思うんですけど、レッドライジングいいだろう。さあレッドライジングの効果、でも3000回復したのうざ、これ3000回復うざ、3000回復うざ、うざ。クリムゾンリゾネーターいいだろう。クリムゾンリゾネーターは、出てたデッキからチューナーモンスターを1体特殊召喚できる。さあレッドリゾネーターの効果は特殊召喚に成功した場合、フィールド上のモンスター1体の対象に取り、そのモンスターの攻撃分のライフポイントを回復する。さあ3000のライフポイントを回復されるという非常にヤバい事態。入れよほモンスターをアドバンス召喚、なにバトルだ、なに、なに破滅のフォトンストリームをケアしてきたというのか。なるほど、まあ、とりあえずエーターナルギャラクシーを発動するしかねえ。このカードはフィールド上にフォトンモンスターが存在する場合、エクシーズモンスターの上にオーバーレイタグを再構築することができる。今こそ怒涛の光となって姿を現すがいい。でもあえてこれ伏せねえのいけるな、これ伏せねえ、伏せねえのいけるぞ。フォトンドラゴン伏せない、伏せない、伏せない。4000じゃん、別に。これワンチャンあるんじゃないか、これ。これワンあるぞ、アドバンサー。なるほど、鬼神の連撃の効果発動、北斗神拳、奥義。そしてこのモンスターは4500、いや5000の打点で連続攻撃をすることが可能。バカめ、そんな4000程度のモンスターで俺様に勝てると思ったか。バトルフェイス、アルティメットフォトンドラゴンの攻撃、アルティメットフォトンストリーム、こっちからな。フォトンアドバンサーでダイレクトアタック、クラエン、アルティメットフォトンストリーム、貧弱貧弱、何がオベレスクの巨神兵だ、ウリー。さあお相手の方、いいだな、カイト、オノアドランスの使い手ですかね。ハンティングの始まりだ、多分オノアドランスなんだろう。俺のターン、フォトンアドバンサーを召喚。ちなみに俺はネオあるってギャラクシーアイズフォトンドラゴンを出すことに全てを捧げてるんで、スキルでエターナのギャラクシー以外は持ってきません。いや破滅のフォトリストリームを持ってこいやって思うじゃないですか。そんなカードをね僕はね持ってきません。スキル発動、ギャラクシーフォトン、ギャラクシーフォトンの効果によって手札にあるギャラクシーアイズフォトンドラゴンをデッキに戻し、デッキよりエターナルギャラクシーをもちろん手札に加えていく。オーバーレイユニットを使い、いやギャラクシーをおかしいんだよな。あえて自らクソサコの場面にしていくぜ、いけ
ギャラクシーアイズフォートドラゴン。ゲーカードを1枚セット、カードを1枚セット、これで私はターンを終了させてもらう。いくぜ俺のターン。なんかフォトンオーみたいにさ、あの対象に取られなくなるみたいな効果つけない。フォトンオーみたいな装備したモンスターは、対象相手の効果の対象にならないみたいな効果つけない。なんかちょっと欲張りかなそれは。さすがに見せてやるぜ。オノマトランスいいだろう。オノマトランス多分負けですね。多分負け。ガガガシスターいいでしょう。多分負け。さすがにサイクロン、うわキモキッショ。あでもそっちはいいか。おでも俺の、おやめろよ、俺の北斗神拳抜くなよ。おいやめろバカ、お前何してんだ。エターナルギャラクシーの効果発動。エターナルギャラクシーの効果によって気候帝ギャラクシーをオーバーレイネットワークを再構築させてもらう。現れろネオギャラクシーアイズフォトンドラゴン。今こそ怒涛の光となりて姿を現すがいい。降臨せよ我が魂。かっこよかっこよ。4500バニラ降臨。かっこよかっこよ。ガガガシスターはガガガシスター、まあ、いいだろう。ウィンド効果を発動できる、まあ、ほぼ負けですね。効果の発動、戦うウィンド、はい、どう、いいです。頼んだぜ。俺はどうする。マジガガガマジシャン。何ガガマジシャンの効果発動。どうせ使わないと思ったんだ。すごいことだ。ガガガシスター、ガガガマ、何効果。ガガガシスターほう99。あ、え、あれですか、あの世界にただ一つの、吸引力の変わらないただ一つの装置機。あ、やっぱりダイソンスビア。やばいかも来た。だれダイレクト、だれ2800の魔法カード発動。なにバトル。このターン選択したモンスターは一度のバトルフェル中に2回攻撃できる。ワンポイント解説。ナンバーズ9天外星ダイソンスフィア。このモンスターは自身の攻撃力よりも高い攻撃力を持つモンスターが相手のフィールド上に存在する時に限りダイレクトアタックができる。鬼神の連撃を使用すると2800ダイレクト2連打なのである。